こんにちは、平山茂です。今日は12月23日、木曜日でございます。現在時刻は3時14分。さあ、今日はですね、もう、すずりの話です。すずりの話がしたいです。ちょっとハマっちゃいました。ハマっちゃいました。まあ、すずりっていうのは、まあ、前回の動画でちょっとね、簡単にご説明させていただいたんですけれども、自分で撮ったね、オリジナルの、まあ、例えば写真だったり、絵だったり、ね、そういったものを、そのアプリ上にポチッとアップロードすると、その写真をもとに、いろんな種類の服、パーカーだったり、トレーナーだったり、あとちょっと、なんかボアフリースジャケットみたいなだったり、ちょっとしたこう、ジャンパーみたいなだったり、あと、マグカップ、それから、まあ、缶バッジとか、あとペンケースとか、サンダルとか、こういう iPhone ケースとか、そういうのに全部展開できるんです。それを販売できるんです。はい。めちゃくちゃ楽しいんです。で、まあ、1個売れたらいくら自分が取り分をもらうのかっていう値段の設定も、もちろん自分でできます。もちろん原価っていう価格で販売することもできます。はい。まあ、原価っていう値段で売れば一番安く販売価格を抑えられるんですけれども。まあ、このすずりというね、まあ、こういうね、アプリなんですけど、ちょっとね、見えづらいと思います。こういう形でいろんな方がね、こうやって、このすずりという、まあ、アプリ上、サイト上に自分のオリジナルグッズを販売しております。はい。でこのすずりというですね、アプリを知ったきっかけは、まあ、吉本の芸人さんで、トロサーモンっていうね、二人組がいるんですけれども、このトロサーモンの久保田さんの方ですね、メガネの。久保田さんの方が、まあ、自分でなんかブランドを作ったというような話を聞いてですね、それで、そこのなんかリンク先があったので、リンク先に飛んだらすずりに飛んだんです。で、そこに、こう、お店というか自分の商品を、オリジナル商品を出してたんですね。で、すずりってなんだってなって、ま、いろいろ調べたら、まあ、僕でも商品を販売することができるという、そういうものだったんですね。で、まあ、早速自分の、まあ、YouTube やってるんで、YouTube でいろいろ撮影したね、素材のものとかを、ちょっとね、一枚ポチッとアップしてみたら、もうそっからババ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 ってもう本当に、そうそうたるグッズにこう展開して、で、サイズ調整とかも全部できるんで、で、それで商品を作りました。で、これ買ってくださいというお話ではございません。まあ、これはあくまで、まあ、僕が YouTube で、撮影するにあたって、まあ、衣装ですね。自分が着る服がですね、もう、もっとオリジナリティのある、まあ、自分らしいもの着てやりたいっていうのがあるんですけど、なかなかね、こうお店で見ても見つからなかったということで、もう自分で作っちゃえと。というところからね、今回始まってるんですけど、まあ、こういう形で、一応もう公開はしてます。こういう形でね、ちょっと見にくいんですが、平山茂公式ショップ、by すずりという、まあ、by すずりは別に入れなくてもよかったんですけど、こういうショップを、一応オープンしました。こういう商品も作ってみました。一応もう見れる状態です。なのでまあ、すずりのアプリをね、ダウンロードしてる方は、平山茂で検索していただくと、まあ、見ることができると思うんですが、買ってくださいというお話ではありません。皆様もよかったら、このすずりというサイト、アプリを使って、オリジナル商品を販売してみてはいかがでしょうかと。まあ、もしかしたらですね、ちょっとした、お小遣いにもなるかもしれませんし、皆様自身の、思い出深い、例えば写真だったりとかをプリントした服を、まあ、自分でご自身でね、着るっていうのは非常に楽しいんじゃないかなと。思い出のワンちゃん、思い出の猫ちゃん、ね、思い出の家族、思い出の友達とかね。友達はさすがにアウトかもしれません。ただ公開未公開っていう設定ができます。商品ごとに。なので、まあ、自分用に買うだけでももちろん使えますし、まあ、販売ということもできるんですけど、まあ、自分用公開せずに自分のためだけに買うのであれば、まあ、
あんまりね、肖像権とか著作権とかそこまで気にしなくてもいいのかもしれませんけれども。例えば、こういうジェットキャップっていうんですかね。こういう商品も。まあ、オリジナルでちょっとね、ロゴを、まあ、ロゴがね、作れるアプリとかもあるので、そういうところでちょっと、シゲルの S っていうのをね、使ってこう、作ってみました。はい。で、僕はですね、全商品に、取り分っていうのを300円で設定しました。なので、一つ商品が売れたら、まあ、300円手元に入るという、そういう設定で、まあ、一個一個値段は全部決めれます。これは取り分これぐらい欲しいとかっていうのも全部決めれます。0から、マックスいくらだったかな？ 5000円ぐらいだったかな？そのような設定値があるので、自分で決めれます。で、この大丈夫のグラスとかね。まだ自分で買うつもりはないんですけど、まあ、せっかくなら誰かが買うかもしれないと思いまして、こういうグラスですね。あとで、一応自分で白いパーカーをね、作って注文したというのをね、前回の、時にお話をしたと思うんですが、ちょっとそちらの方も、まあまあ、もうサイト見ていただいたら僕が買ったやつっていうのもわかると思うんですが、まあこういった白パーカーで全面にね、顔面洗濯バサミをやった時の、YouTube のサムネですね、これは。サムネの時の写真を もう全面胸にやってですね、もうどんどん自分をアピールしていこうと。はい。そのようなことで。まあとにかくですね、僕もまだ手元に商品が届いていないので、ぜひですね、見てくれている方で、まあ、平山茂ショップから何か、もし買おうと思った方がいたとしても、まあ、ちょっと待っていただいてですね、来月1月の中旬に届くので、ちょっとそれをね、レビューをしたいと思います。まあ、どういう感じの生地でね、どういう、プリントの具合はどうなのかと。まあ、基本写真が多いんですよ。写真のプリントどういう感じなのかっていうのをね、ちょっとレビューしますので、その後にね、ご注文、もし、欲しいという方はね、買っていただいても、まあもちろんもう、今すぐにでも買えちゃうんですけど、買っていただいても、それはそれで嬉しいんですが、ただちょっとね、保証ができない。なんだこれはっていう、全然ダメじゃんっていう商品の可能性もまだあるので、まずはね、ちょっと商品が届いてから、しっかりレビューをさせていただきますので、ぜひ、それまでね、お楽しみにしていただきたいと思います。こういうスマホのね、ケースもあります。こういうのも作ってます。まあ、よかったら、参考に一度見ていただきたいなと思います。まあ、もちろん他の方のね、他のアーティストさんの作品もいっぱい、もうひたすらいっぱいありますので、ぜひご覧になっていただいて。試しにですね、一個、まあ、アカウントを作った上で、一個ね、例えば写真なら写真一枚アップロードしてみてください。売る売らない関係なく。そしたらもうほとんど流れはわかると思うんですけども。これはね、とっても面白い。とても面白いです。で、僕自身もまだ、商品これからまだ追加で作っていこうかなと思っておりますし、まあ、とにかくね、こういう、すずりというね、こう、アプリを使って自分オリジナルの商品を作れると。まあ、自分用にも、そして、まあ、一般ユーザーの方に向けても販売ができるということで、このすずりはすごいですね。まあ、すずり以外にもね、もっと他にもサイトはあるのかもしれません。ベースとか、まあ CM でやってたりもするんですけど、あくまで、ね、このすずりに関してはネットショップをオープンするわけではない。ネットショップはすずり。すずりというネットショップに自分の商品を販売していくという形で、在庫ももちろん、商品、めちゃくちゃもう100種類、200種類って作ることも可能なんですけど、維持費もゼロ、会費もゼロ、売れたら作って届けるだけ。で、売上の一部がすずりに入って、そのまた売上の一部が自分に入るという形なので、全く手軽に自分オリジナルの服が作れるということで、ちょっとね、説明あんまり上手じゃないんですけど、とにかくですね、ちょっとドハマりしてしまいました、私。なのでちょっとね、今後も商品増やしていきます。そして、商品が届き次第、また動画で、ご紹介させていただきますので、よかったら、すずり
すずりで検索してみてください。はい。今日もそれだけです。それが言いたい。うん。大丈夫。こういう T シャツも作っております。T シャツもまあもちろん種類がたくさんありますしね。パーカーもいろいろ種類があります。トレーナーもね。いろいろ種類があります。表面だけのトレーナーもあれば、表裏両方にプリントできるトレーナーも全部こういろいろ選べます。ただ、下、アンダー系はないんです。全部上物ですね、服は。上に着るものだけです。という部分で、ちょっとね、物足りなさっていうのもあるんですけれども、まあ、とりあえずね、こちらで販売して、ちょっとね、楽しみがてらやっていこうかなと思います。ちょっと今日は、本当に、それだけです。本当にただすずりの話がしたかった、今日は。大丈夫。大丈夫です。大丈夫。うん。なんかすずりのおかげでもう大丈夫になりましたね。うん。テンションぶち上げでございます。本当に。楽しい。楽しいです。まあ売れたらもっと楽しいですけどね。まあよかったら、すずり検索して作ったり、見てみたり、買ってみたりしてみるのはいかがでしょうか。ということで、今日はご視聴ありがとうございました。平山茂でございました。大丈夫ですからね。大丈夫。大丈夫ですから。大丈夫ですよ。大丈夫ですから。はい。大丈夫です。では、おやすみなさい。ありがとうございました。